タシデレこんにちは。チベットディスウィークへようこそ。チベット TV の酒井です。ダライラマ法王中央チベット政権に関する今週のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王チベット言語の重要性を訴える。チベットとシリア、世界で最も自由度の低い国。2021年フリーダムハウス報告書。インドアルナーチャルプラデシュ州のチベット人ら中央チベット政権最高政治指導者ロブサン・センゲ主席大臣を祝福。専門家らチベットにおける中国による著しい人権侵害を指摘。中央チベット政権財務省、北米に在住するチベット人に対してチャテのオンライン納付を求める中央チベット政権文部省第8回教育審議会諮問委員会年次会議を開催。満月の日の大祈願祭のオンライン法話会においてダライラマ法王は先週の土曜日、全地域のチベット人に対してチベット言語に対する意識の向上を訴えられました。假性民望记得，他我的选举是便宜他了呀，他能数70,000呢，是说，这里个啥的建议了做起来了是个，的人民控制，上了不是多也不是这的，便宜拍建议的人民去怕，这个买不出来的那个上路等个多啊，是的，这里是个那当话了呀，俺说拍建议了呀，这样子。그 자신만选举주 믹스가 통하시 좋아. 아다 게디 가서리 텔레비전 전달지 통용기 아다 슬림비 라우다즈 제디 부시주다 비일로게 너무들이 요마래. 진짜 돈은 싸워실래샤. 디시라야고도 차라조다 그 저것은 용서로라. 그다 개개당 매달 요래 모두 참을로 배배 아니 이 거래도는 저되게 요인데 별 저거 숨기 별이 참을로 별이 돌아야 돈은 숙세체 ラダックのセム系初母大神教会が招集したオンライン法話会にはガンデントリ・リンポチェ座主総院長、元総院長を加えて天聖ラマなどの多くの参加者が出席されました。フリーダムハウスによる最新の世界の国及び地域別自由度に関する報告書において、チベットとシリアは2020年、世界で最も自由度が低い国に位置づけられています。2021年、世界の自由度に関する報告書によると、世界の自由度ランキングにおいて、チベットは過去6年間連続で100点満点中1点のみにとどまっています。チベットは長年にわたり最悪ランク、および総計ではたった1点という評価を受け、2015年以来最も自由度の低い国に位置づけられています。2021年のランキングは、今やチベットはシリアと同様に世界で最も自由度の低い国になったという重要な変化を表しました。チベットは政治的権利に関して40万点中マイナス2点、および60万点中3点を獲得。総合で100点満点中1点となりました。インド・アルチャーナル・プラデーシュ州のダーゲリング・デス集落とチェーゲリング・ミャオ集落のチベット人らは、インド北東部のチベット人入植地を訪問した中央チベット政権の最高政治指導者、ロブサン・センゲ主席大臣に敬意を表し、壮大な歓迎会を催しました。テズ地区の事務局、ルイ・シバ氏は歓迎式典において、同主席大臣に敬礼し、また先週の土曜日には感謝の印として記念品を贈呈しました。今週月曜日、インド・メガラヤ州シロン市を訪問中のセンゲ主席大臣は、現地の新聞社シロンタイムズのインタビューに応じ、その内容は中国理解のためにまずチベット理解をとの見出し記事として現地新聞に報道されました。センゲ主席大臣はインド北東部に位置するアッサムおよびメガラヤ地域のチベット支援団体主催者でもあるスミャディープ・ダッタ氏と会談し、両氏は地元の報道機関に対し、チベット政策支援法案およびインド・チベット間の国境における紛争、
その他チベットを取り巻く問題に関して共同で演説を行いました。チベット民衆の代表者として選ばれ、その10年の任期がほぼ終了となる千義主席大臣は、インド北東部、インドシッキム州、インド西ベンガル州東部各地のチベット人入植者に向け、最後の挨拶回りの旅に出発されました。現在開催中の第46回国連人権理事会定例会と並び、中央チベット政権ジュネーブ代表部事務所は今週月曜日、中国占領下にあるチベットの人権についてオンラインでの討論会を開催しました。このオンライン討論では、チベット文化、アイデンティティ、そして宗教的信仰心を破壊することを目的とした中国の計画及び政策、チベット人に対する軍隊教育を実施するべく、中国当局がどのような手段を取っているかにまで議論が及び、また、情報漏洩の防止に対して中国当局がいかに細心の注意を払っているかの一例として、チベットを外に、拠点に活動するチベット人メディア関係者に抗議活動に関する現地情報を提供したとして懲役21年の判決を受けたクンチョク・ジンパ氏の事例が紹介されました。パネリストとして共産主義犠牲者記念財団で中国研究を専門とする上級研究員のエイドリアン・ゼンツ博士、作家で記者、チベット専門家でもあるケイト・サンダース氏および中央チベット政権ジュネーブ代表部事務所人権特別任命者のシュンレイ・チュッキ氏の3名が登壇し、中央チベット政権ジュネーブ代表部事務所で国連アドボカシーオフィサーを務めるカルデン・ツモ氏が司会を務めました。中央チベット政権財務省はチャテ、チベット亡命政権支援のための自発的な寄付のオンライン納付のため、北米在住のすべてのチベット人にGoogle フォームへの記入を要請しました。Gmail アカウントへの登録が必須になります。この Google フォームは、チャテの支払い履歴を記録する台帳であり、チベット人の身分証明書でもあるグリーンブックの番号、生年月日、そしてメールアドレスの紐付けを確実にすることを目的としています。同省はこれまでに約400の Gmail アドレスを登録を確認しましたが、このチャテのオンライン納付事業の向上を図るべく、さらに北米在住の全チベット人に対し、この Google フォームを介した Gmail アドレスの提出を求めています。このプロジェクトは北米を筆頭に開始し、試験的取り組みの有効性が確認された後、順次他の地域にも拡大される見込みです。中央チベット政権文部省は今週月曜日、第8回教育審議会諮問委員会年次会議を開催しました。ゲシェラクドール教育審議会会長は、教職者の採用規則、多岐分野において才能を育てる総合的教育を促すべく、舞台芸術、スポーツ、美術工芸などの学問以外の分野の発展の促進などに言及し、その重要性を訴え、また、ゲシェラクドール会長は教育政策の原則を推奨すると同時に、政策の履行を強調しました。中央チベット政権ピマ・ヤンチェン教育大臣は、教育政策は研究と評価に基づいて作成されなければいけないとした上で、省内における研究委員会の設立について提案しました。そして中央チベット政権カルマ・ゲルクユトク文化宗教大臣は、サムドン・リンポゼ教授のリーダーシップのもと、教育審議会が編成されてから今日では実機関としての役割が増加するなどの教育審議会の進化について述べました。今週のニュースはここまでです。次回またお会いしましょう。良い週末をお過ごしください。